今週はもう一人素敵なゲストの方が来てくださいました。こちらの方です。こんばんは、石原かおりです。よろしくお願いいたしま す。石原さんはアニメ TV スタジオ初登場ということなんですけれども、はい、緊張されていたりしますか？はい、緊張してます。すごいフレッシュな返事がいただきましたけども、はい、今高校3年生なんですよね。はい、そうなんです。もう在学中。在学中で、もう少ししたら卒業っていう形になるんですけども、無事に卒業はできそうですか？できそうです。よかったです。あの、声優を志したきっかけを教えていただきたいなと思うのですが。はい、小さい頃からすごくアニメとかも大好きで、うん、そうなんですね。そうなんですよ。で、あの、私も見ている側じゃなくて、うん、演じてみんなにこうやって楽しい思いだったりとか感動だったりとかを、うん、伝えられたらいいなと思って、ぜひ声優さんになりたいなと思って志したきっかけになりました。作品とかそういうものとかは、あ、そうですね。作品は学園アリスっていう作品なんですけども、あ、なるほど。すごい好きで、なんか他にも実はあってきっかけが、うん、そうなんですよ。その作品の中に自分がすごく入りたくなってしまって、で、私の好きなキャラクターの夏目くんっていうキャラクターとどうしてもお友達になりたくて、素敵です。そうなんですよ。だけどやっぱりアニメの世界には、うん、私たちは入れないので、どうやったら近づけるかなと思ったら、うんうん、そう、声優さんになったらきっと多分できるんじゃないかなっていうふうに思ったので。なるほど。子供の頃はどんな感じでお過ごしになられたんですか？子供の頃はそうですね、活発的な子だったと思います。あ、そうなんです。結構普通に木登りとかもしてましたし、うんうん、小学校での行間休みとかも、うんうん、ウチボールとかしたりとか。懐かしい、行間休みってあったなって今思っちゃいました。なるほど。なんでじゃあ割とアクティブに外で遊んだりとか。はい、そんな感じでした。お友達もじゃあ、はい、男の子が多かったりとかって。男の小学校の時は男の子が多かったですね。あ、ということはやっぱお兄さんが。そうですね。お兄ちゃんがやっぱりいたので、はい、影響力が結構大きかったので強くて。そうですね。どっちかというと男の子っぽい感じになってました。こんな可愛らしいのに。そんな結構じゃあ少年漫画とかの方が好きだったりするんですか？好きでした。あ、そうなんですね。幼稚園の頃は、はい、ですね、一番最初に好きになったアニメがデジモンアドベンチャーとか。おー、一緒だ。あ、本当ですか？はい、あ、嬉しい。で、あとは漫画を好きになったのは、うん、ハンター×ハンターとかが大好きですね。もう本当に少年寄り。そうですね。もう本当ずっとジャンプとかをひたすら読んでたタイプだったので。あ、リボンとか仲良しっていうよりは、はい、ジャンプとかマガジンとか。そうですね。なるほど、はい。それからですね、はい、乗り物がお好きだっていうふうに聞いたんですけど、はい、それは何でも大丈夫なんですか？何でも比較的好きなんですけれども、車とか、うん、飛行機とか特に好きで、よく車のお店の展示会っていうか ありますね。あるじゃないですか、うん、あそこによくお父さんとお母さんと行って、ずっといろんな車を乗ってみて楽しんだりとか。なるほど。あとは飛行場に行ってで、うん、飛行機が飛ぶのをずっと見てたりとか、そういうのをよくしてます。免許は持っていらっしゃるんですか？免許は持ってないんですよ。でも本当ただ乗るっていう。はい、ただ乗って運転っていうよりもすごい乗って座り心地とかをチェックして。そうなんですよ。好きで。本日2人目のゲスト、石原かおりさんがヒロイン今日のまどかを演じているリンネのラグランジェ。明るさと行動力が自慢のまどかは、不思議な美少女ラン、ゆるふわな少女麦波とともにウォクスと呼ばれる3体のロボットに乗って大空へ飛び立ちます。果たしてまどかたちは愛する鴨川の町と海を守ることができるのでしょうか？昨日会った時からあなたとなら絶対うまくいくと思ってたの。困ってることがあったら 100% 助っ人しちゃうよ。実は困ってることがあるの。なになに？あなた、ロボットに乗れる？ちょっと！私が
主役の今日のまどかを演じているテレビアニメリンネのラグランジェが絶賛放送中です。はい、はい、リンネのラグランジェということなんですけれども、はい、こちらどんな内容になっているんですか？とリンネのラグランジェは今日のまどかちゃんがジャージ部という、うん、そういうのに所属をしていまして、はい、その活動理念が困っている人がいたら助けるという理念なんですよ。で、ある日突然やってきた宇宙人のランちゃんっていう子がまどかにロボットに乗ってほしいって言われて、なるほど、ロボットに乗って鴨川を助けてほしいっていうか、その世界とかを助けてほしいって言われて、うん、それでまどかもしぶしぶ乗ってみたら、うん、すごい才能とかがあって、うん、この他にも親友の麦奈美ちゃんという子と3人で一緒にその鴨川を救っていくっていう物語になっています。なんか好きそうな、そうですね、結構乗ったりとかしてたりとかするので、しかもそのロボットのデザインが日産さんが作っててくださっているので、はい、すごい車好きの私にとってはもう持ってこいだなっていうふうに感じて、すごく私も演じながらとっても楽しいなって思って。今日のまどかちゃんはどんな女の子なんですか？そうですね、まどかちゃんは本当に明るくて元気で、うん、で、そのさっきのジャージ部の活動理念にもあった通り、困った人がいたら必ず助けるという本当に心優しい子 で、うん、でなおかつ優しいだけじゃなくて芯がある子なので、うん、とってもなんていうかね、もう見ていても元気です、元気になりますし、本当にすごく本当にいい子だなっていう風に私は感じましたね。自分と似ているなっていうところとかってありますか？そうですね、やっぱり自分で言うのもなんか恥ずかしいんですけれども、うん、私どちらかというと明るいタイプなので、うん、本当にそこがすごいまどかちゃんと似てるかなっていう風に感じます。出身地もだって千葉県なんですよね。あ、そうなんです。なんか鴨川を守るっていうと、はい、なんか自分でね千葉県守るみたいな、はい、本当にそっくりでシンクロするところが多くて、ね、たくさんありそう、はい、最初この決まりましたって言われた時はびっくりしました。でもこうやってアフレコを重ねていくうちにいろいろ得たものもあるんじゃないかと思うんですけども、はい、そうですね、やっぱり自分でも明るいなと思っていたんですけれども、うんうん、まどかを演じる上で本当にアニメに声を当てるっていう上ですごくやっぱりもっともっと自分の思っている以上の明るさを出さないと伝わらないなっていう風に感じて、うんうん、すごく自分の持ってるもの以上の明るさをこういった演技に出すっていう、うんうん、その力だったりとかがすごくやっぱり勉強になったなっていうふうに思います。先ほどちょっと鴨川市の話がありましたけど、はい、先行上映で行かれたんですよね、はい、実際に。はい、そうなんです。どうでしたか？実際に鴨川市の皆さんとも会ったのが、うん、そこが多分初めてなんですけれども、うん、やっぱり皆さん鴨川の作品だっていうことですごく興味を持ってくださっていて、うんうん、ね、見ていて感動してくださったりとかしてくださって、すごく皆さん本当に優しいなと思ったのと、あとは鴨川 の、 景色とかすごく見させていただいて、やっぱり海がとっても綺麗だなと思っていて、で作品の中にもそういう本当にある場所が作品の中でも本当に何て言うかね、表現されていたりとかしていて、うんうん、で私は鴨川にそのプライベートで行ったことがあったのが1回だけだったので、実際に作品で、あ、こういう場所本当にあったなっていう風のを体験して、うん、とっても楽しくて、もう見応えのある場所だなっていう風に感じました。なるほど。じゃあリンネのラグランジェのファンの方も多分、はい、鴨川市にこぞって行かれるのではないかと思いますけど思います ね、 ね、ぜひ皆さん行ってみてください。して今後の活動予定もお聞きしたいんですけれども、はい、今後の活動予定はですね、東京 MX さん他で、あとリンネのラグランジェが好評放送中です。そしてリンネのラグランジェのブルーレイと DVD が3月23日に発売となります。ぜひぜひ皆さんに見ていただけたらいいなと思います。最後になってしまいましたけれども、はい、番組をご覧の皆さんにメッセージをお願いします。はい、ということでリンネのラグランジェは本当に友情ものだったり、ロボットの迫力だったり、本当たくさんの部分が凝縮された作品になっています。
そして先ほども言わせていただいたんですけれども、鴨川の実際にある場所が作品の中で出てきたりしますので、鴨川市の方はここありますよねっていう風になりますし、リンネのラグランジェで興味を持たれた方は実際に鴨川に訪れてみるとまた面白いことになると思いますので、皆さんぜひぜひリンネのラグランジェ見てください。よろしくお願いします。となってしまいました。今日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。初めてアニメ TV に出てみていかがでしたか？すごく楽しかったです。あ、本当ですか？この周りの雰囲気もすごくなんか大人っぽいなっていう風に感じて、確かにすごいなんか新鮮でちょっとドキドキもしましたけども、とっても楽しかったです。周りの雰囲気といえば、すごく皆さん異質だなって思われてこちら、ジャージブ魂。そうなんです。これ一体どうなったんですか？これはですね、ジャージ部なので、私の所属しているまどかちゃんが、それでスタッフさんの作ってくださって、そのリンネのラクランジェに携わっている方にこれが配られている。全員に？そうなんですよ。すごい太っ腹ですね。はい、で貴重なジャージなんですよ、これが。あ、もらおうと思ってたんですね。でももらえるかもしれない。そうですか、ください。そんな感じで最後になってしまいましたけど、はい、本当に今日はありがとうございました。ありがとうございました。それでは皆さん、また来週、バイバーイ。